さあゆーチャンネルのさゆです。はい、今日はね、私今日休日なので、朝ゆっくり寝てましたね。そしたら目がこんなに腫れちゃって腫れちゃって、まあ昨日から寝すぎてるんですけどねはい、今日はね、ちょっとトークしていきたいと思います。皆さん、10月1日から知ってます？知らない、知ってる、私が遅いのかな、知ってるというご意見が多いみたいなんですけど、10月1日からタバコのね、私タバコを吸うんですけど、タバコがちょっと値上がりしますはい、それで10月1日から40円から50円、なんかちょっとはっきりちょっと分かんないですけど、私それでね、タバコが値上がりするってことで、今私貯金をね一生懸命やってますそれでタバコがここで値上がりしちゃったら、なんかね、その40円50円、1日1箱を私は吸うんだけども、1箱は吸わないかな、15、6本ぐらい吸うんですね。それで1日1箱は必ず買う感じになってますなってますこちらで、私ね、それで、1日500円だと月に直すと15,000円、それをどうしか半分にしたいと、どうにか半分にすれば7000から7500円、でもうちょっと3日に1回とかにしたらもっと、5000円ぐらいになる。そこでなった時に、あ、ちょっと今日私今日ぶどうも用意しました。ちょっとぶどう一つ食べよう、アイスコーヒーね、用意しました。ちょっとね、少ないけど、はい、はい、ちょっと一つ食べようね。シャインマスカット大好きなんですね。でもシャインマスカット話がちょっと飛んじゃってるから、私はね、シャインマスカットが好きなんだけど、うちのね、高校生の子がいるんだけども、男の子、俺は巨峰の方がいいな、さっぱりしすぎてるとか言うんですよはい、でそこでグローをね、ちょっとし前から気になったんですよ。で、スナックに働いてる時に、1本だけ吸わせてもらったんですよ。で、いいねっていう感じで、で、この間、昨日、ローソン寄ったら、ちょうどグローがあって、まあ、グロー置いてあるんだな、目ついちゃって、じゃあ、グロー買ってみようかなと思って、グローを買いました。こちらね。で、これ、こちらから。で、白が欲しかったんだけど、たまたまこの青い色のやつしかなくてまあしょうがないかなと思って、で980円でしたね。なんかね、公式だと480円ので買える場合もあるみたいなんですけどね、私は980円で買いました。で、これもう一回吸いました、ごめんなさい開けて、でこういう感じで、こういう感じでね、ね、かっこいいよねかっこいいよね。で、ちょっとね、開けてみます。で、こんな感じでね、ちょっと一回吸いました。で、一回吸ったらよく分かんなくって、吸い方が、あれ、2、3年前にスナックで働いてる時のお客さんにしてもらった時に、もうしてもらってたのかな、吸うだけみたいな感じになってたから断然分からなくって、で、ここをね、一回長押しします。5秒ぐらい、ブッってな、ここ響ける感じで手に、そしたらここがてん、だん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 、ほら、電気つきますよね。で、こういうのあって、だんだん電気が、ここまでついたら、まあ最初にこのタバコみたいなのを、こちらがフィルターなんですね。で、これをちょっと、私普通のを買いました。いろんな味があるけども、私はこちらを買いました。で、ここに差し込んで、ぴったしこう、パタッとこう、
もう下までつく感じのやつが分かります。これで吸うんですね。で吸ったら良かったんですね。でこれをのをこれがフィルター、こちらがね228円で、これを会社で持ってって家ではあの普通のタバコを吸う、うん、どっちかね交互に吸っていこうかなって。そうすると月に直すとこれをだいたい3日に1回で、普通のタバコも3日に1回ぐらいに交互に吸っていけば、まあ6000円7000円で済む。今までが1万5000円だから6000円7000円まあ半分でね、まあ自分の楽しみでもあるから、ちょっとそこはねやめたくないなっていう、その40円50円上がるのにちょっと欲しい感じがしちゃってでそんな感じですね。はい、うん、であとはそうそう、私あのいろんなね紹介してます。あの会社に持ってく、あの会社の中で使ってるカバン、これがねピーともう目についちゃって、お店に行ったらそのお店にはあのちょっとの夏用のこう涼しい感じの服が欲しいなと思ったら、もう私目についたらそのまま買うんですよ目についたらそのまま買う。でその服も買ってきたんですね。あ、ちょっとお待ちくださいね、それもちょっと見せましょうね。ちょっと待ってくださいね、ちょっと私今日は半ズボンなんです。こちらこちらこちらがねもう目についちゃって、もうねあの髪の毛に乱しちゃって、ちょっとこれがなんか涼しい感じがしていいなと思って買っちゃいました。これがね780円、ここにねここのギャザー、ここがあるんですよ。ここのあのカットがねここちょっとされてて、後ろにこのゴムがあります、わかります？あのなんかね可愛い感じでちょっとおしゃれな感じでいいかなと思って買っちゃいました。780円だからね、もともとがね3900円でもう夏も終わりじゃないですかそれで多分安くね売ってたと思いますでそれでそこの店にそれを見て、それをもう目に留まったら買っちゃって、で奥に入ってってレジしながら会社で使うカバンなんかないかなと思って見てたら、これが身について、でこれがあのクリーム色とあと緑系の色とこのグレー系があって、いいなと思ってね、街もこんな感じで、そこがこんな感じで、ここがねここに携帯入れようと思って、で中もこんな感じでなってて、もうちょっと入れてるんですけど、ここにペットボトルで、ここにあのお化粧とかティッシュとかハンカチとか入れとく、うん、でここには私あの手袋をね使わなきゃいけないから会社で、で1日4つ持ってって、あとここら辺にはねあのお財布、あのちっちゃいお財布買ったんですけど、コーチのね、こちら見てくださいコーチ買ったんで、そこにここで入れていますね。あの小銭とかはね、あの小銭 のお財布もあるんですよ、ちっちゃいねお財布、これここに入れといて、あの会社でね何かあった場合にこっからこうね、あのコーチのねお財布を出しておきます。であとあのペットボトルじゃなくて、私水筒持ってってんですね。水筒とあの普通のあのちょっとペットボトルたまに買うんで、そしたらそちら辺にこっち入れたいと思います、うん、はい、こんな感じでね、こちらね確かねいくらだっけ、1780円でしたね、1780円。でこちらがあの社員のカードも入ってますね、はい、あとボールペンとね入れてます、はい、こんな感じですね、今日はいろんな紹介しちゃった。で会社でねあのもらったんです、男の方からあげるよって言ってくれて、これ1個食べちゃったんですけどね、アポロとかいろいろ入ってて、ね、いろんな味がさあの楽しめて好きなんですよねでこれ会社で持ってって、あの一箱ずつこうやってガーッとしてながら食べますねはい、今日はねあのこちらねあのグローの
紹介と、10月1日から値上がりしますのでね。であと服買っちゃいました。はい、こちらの紹介とね、やってきましたね。ついついね、買わないつもりがね、買っちゃったんですね。たまたまそこに100均に用があって、100円のあそこはキャンドゥかな、キャンドゥに用があって、でその隣にこの服屋さんがあって、でたまたまこの服を買っちゃって、 でこちらも買っちゃいましたね。無駄遣いはねあんまりしたくないんですけどね。はい、今日はね前髪横だとなんか変だし、ちょっと今日は真ん中は気にしました。皆さんどうでしょう。あら、ひめちゃん、うん、はい、じゃあ今日のね動画はこれで終わりたいと思います。今日のね動画が良かったらグッドボタン押してください。チャンネル登録もよろしくお願いします。じゃあね、バイバーイ。もうついつい買っちゃうのよね、ついつい。皆さんどうですか。ついつい買っちゃいますよね。じゃあね。